N-BOX カスタムになります。グレードは G ターボ SS パッケージです。外装から見ていきます。純正アルミです。タイヤの溝も結構残ってます。内装です。両側電動スライドドアです。走行距離は14万4260キロになります。ナビです。テレビも見れます。バックカメラです。オートエアコンになります。プッシュスタートです。ステアリングスイッチです。クルーズコントロールになります。パドルシフトです。ボートライトです。アイドリングストップです。両側電動スライドドアです。収納ボックスになります。グローブボックスです。 ETC もついてます。以上です。ありがとうございました。